ねえねえ、この前すごい伸びてるって話した曲あったじゃんマリオネットの。あれ、もう70万再生いってるらしいよすごくないそうなんだ。いつもは伸びても30万再生くらいだったのに、すごいね。だよねびっくりしちゃった。って。<laughs> まあ、ユキはいつも通りだけど、 えなのん、テンション低くない別に別にって、嬉しくないの再生数が多いってことは、それだけたくさんの人が僕らの作品を見てくれてるってことじゃん。私の絵なんて、曲のおまけでしょええなのん言ってる意味が、よくわからない。あっそう。 そりゃわかんないよね。特にあんたには。<ん>何も考えなくてもいいものが作れて、評価されて期待されて。そんなあんたに、わかるはずないちょ、ちょっと、どうしたのエナナ。なんか今日変だよ。何かあったの <laughs> ごめん。私、今日はもう落ちる。 えななん、どうしたんだろう、うん。バカみたい。みんなに当たっても意味ないのに。何も、変わらないのに。<laughs> ひどい顔。今日のタグは闇かな。<laughs> こんなの。 こんなことで認められても意味ないのに。私は描かなきゃいけないのに。でも、描いたって意味ないか。私の絵なんて誰も待ってないんだから。なら、絵なんてもう描かない。絵の具も、ペンタブも、全部いらない おい、さっきからうるせえな。何してんなんだよ、この部屋、どんだけ散らかしてんだよ。うるさい、ほっといて。どうせ後で捨てるんだから。だったら静かに。ちょ。それ、絵描く道具じゃねえか。捨てんのかいいのかよ。大事なものなんだろ。 には関係ないでしょ後悔すんじゃねえのかうるさいもし親父のことが原因ならうるさいあんたには関係ないって言ってるでしょ出てってもう私に構わないでよおいえなもう追っといてよ大事だとか後悔するとか そうだあそこならすごく静かあそっかここによく来るユキの気持ち前はあんまり分かんなかったけど ここに来れば、何も考えなくて済むんだ。私にあれこれ言うやつも、思い出したくないものも。ここには何もない。何も。エナミク、いたんだ。うん。エナが来てる気がしたから。そっか。うん。ミクを 聞かないの。どうしたのかって。うん。話したくなさそうだから。<laughs> ありがとう。<ん>ごめん。一人にしてもらってもいいかな。今は、一人になりたいの。 わかったごめんねミクでももうどうでもいいの全部あのまま全部忘れたい。